はい、やってまいりました。だだだ。さあ、ということでね、やってまいりましょう。そう、もう、なんだ、もうってなんすか。あ、わたさんおはようございますって言うけど、大体行く。おい、わたさん、スーパーザセキュー。本当に天国、ナビの25倍天国行くんすか。いや、行かないよ。行った試しねえもん。あ、行った。あれあれ、天国行ったくせ。あれ、本当だった。あれ、行ったか。いや、まだ確定じゃねえけどな。いや、短縮じゃない。行ってる、天国行ってる。お一瞬で本当だ。俺待ってる、覚えて。300天井だこれ。いや、短縮天井してるわ。おお、いいね。グーだったけどな。おお、これ幸先よしこだな。めちゃくちゃゾーンに出てくるから気持ち悪いんですよね。ありがとう、花りんごさん、スーパーチャンス、センキュー。ありがとう。幸先良すぎこれ。うわ、しかも緑オーラよ。優しい、この北斗優しい。さあ行くぞー。ほらー、12 3 4 5。さあ頼むぞー。5秒打法やばいじゃん。5秒打法。さあパンチとキックは大丈夫、高勝派なら仕方ない。ほらー、セーブ、セーブ。すごい、ラオウとケンさん盛り上げ上手。ゴッ。あれあれれれれれ、あれこれ、ダメや、5秒だよ、ダメや。あかんな、5秒だほ。5秒あったから豪商は練ってたのか。時間、あーそういうことね。あれか、大魔法は時間がかかるみたいなもんか。カメハメハも5秒ぐらいないと打てねえもんな。あーなるほど、待ったのがいけなかったってことね。いやーちょっと待って、おかしいんだけど今日ハマりすぎじゃない。はい、はあ、いや昨日もハマってた。ほらバーを、あ、かわいいよな。だからかわいいんだよな、これ。わかる？熱い。天国中の強水感。2分の1。当たった。QFBWW9133 さん、ありがとう。キーロスパ、センキュー。当たってなかった。ありがとう。キーロスパ、センキュー。QFBWW9133 さん、スーパーチャット、センキュー。当たった。行ってみろ。よーし、ちょっと5秒打法できるな。ガチの5秒打法していい？じゃあやるか。ここね、7揃いもやる。ヒーローラでしたね。 4.99 秒。ガチの5秒打法です、これ。いや 0.01 秒ぐらい許してよ、しょうがない。むしろめちゃくちゃビタ止まりに近いよ。さあ5秒打法、本当の5秒打法、これが多分です。 5.04 秒。どうどう、 5.04 秒。え、135暴走。もう絶対5秒だほうダメだ、ダメ。5秒だほうダメ、もう使え。
もう検証できました。5秒打法は使えません。こんなにガチで測ったのに、こんなにガチで計算したのに、単発よ。もう、なんすかこれ。なんすか次あるってことだから。いやー、ちょっとどうしよう、マジで。いやー、ちょっと待って、もう5万入ってんだけど、バカじゃないの。いや、足んねんだけど。今日のラオウ全部5兆だね。やばすぎ。てかさ、普通に考えてさ、いやなんか文句じゃないんだけどさ、なんでさ、俺だってアピールしたいよ。いやーみんな、ここの店ヒントロ出るぞとかさ、レインボー出るぞとかさ言いてーよ俺もね。せっかく配信させてもらってんだから。でも嘘は言えないじゃん。ヒントロ出てないのにヒントロ出ますとかさね、レインボー出てないのに、いや隣レインボー出ましたとかさ、いやこれトロフィーじゃないけど多分仕事だなって言えないやん。正直に言うしかないやん俺。いや俺だって入ってなかったら、出てなかったら出てねって言うし、回んなかったら回んなかったら出るし、まあ迷子だから来てるけど。どう、分かった？そうなったのよ。待って、当たんなよ船。いやだからなんで天国行くの。もう今じゃねえんだよ。ちょっとまずい。日程引くなよ。よしいいよ、リプレイ引け。いいよいいよ。いやまだ当たったか分かんない。天国にはいる、いる。やべえだろこれ。東京はまあツイッターの DM くだされば教えられる。さあもうちょいで、あと70回でまあこのクレジットで行くんじゃないか。はい、天井到達。こっからは違うドキドキだね。いや頼むで。あーこれ外れたら熱い。これバトル行くと思うから。ここ外れねえかな。いやちょっとやばいな。あれ長いな。はい、よっしゃ緑、よっしゃみんな緑だぜ。さあここから一撃万枚を狙っていこう。出すのは無双転生のみ。いけるのはここで2枚チェリー。さあ行くぜみんな。何連する？100連200連。いや足りない足りない。300400、果ては1000連。目指すは1000連だ。さあ行こう。けーでーでれれれれれれ。さあ行くぞ、1000連の先を目指そう。まあ最低100連だね。まず最低100連からの大激闘の200連。いきます。さあいいよ、チャンスアップ。いや大丈夫、チャンスアップだから。最低100連、大丈夫、チャンスアップだから。大丈夫大丈夫大丈夫。いや終わんない終わんない終わんない。なわけねえじゃん、こんなで終わるわけねえだろ。お泣いたべおら。終わらせるわけねえやろこんなんでよ。フェザータッチだほうなめんな。あざす、センキュー。僕は大丈夫。かくった、79倍以上残。ここ時ダメか。ユリアがあるよ、ユリアあるぞこれ。ユリアユリア。いや実質無双転生や。そうみんな継続してる限り無双転生と同じだからね。継続率は違えど今無双転生です。継続してる間は無双転生と同じだから。色が違うだけ、若干。お、来た。いやおじさんパ。さあ音楽もちょっと違うね。あ、うそ、ウイグル以上じゃん。これいったろ、いった。マジか、これ取ろう。頼む、30パ。あー終わった、30パのみ。無理だよ30%。ウイグル強いんだよ。ただかくったが79%以上はまあ当たり前なんだけど確定です。きたー、なれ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 。うわー、これあるよ、これあるよ、これあるよ。無双転チャンスあるよ。あれ終わったかな。サイバーブルーも出てくる。くー、はい楽勝。はいカレーよけます。
ソニック断線か。さあ、ありがとうございます。あれ、ケンシロウ攻撃してるんだけど。いや、なんでここだけ動かないの。ないったべ。79パー以上確定。まあまあそうなんだけど。いった、でかくなったな小僧。いいよ、リプレイ来い。うまい、当たったよ。しかもあのね、これ強調は強盗以上なのよ。これ時出てくる場合ある。あのね、多分ね、4分の1だと思うんだよな、強レアが引いた時の。多分ね、強盗以上確定。これね、時あるよ、時。いきます、来いよ時。おめえかよ。わかんない、隠れシャオのか、隠れ時の可能性がある。いやー、まあそうだね、倒しそう。攻撃か、ここで似ちゃおしい。やべえ、突き指案件はやめて。きた、当たれ。これ当たれば 62.5 パーだから。残念だよな、惜しかった。ダメか。まあまあ、オッケーオッケーオッケー。継続しただけ価値がある。でれれね、イントロドン。よし、オッケー。ここが青くなったら継続確定ね。なんない、惜しい。オッケー、ケンちゃん、おしおし、オッケー。ここが青くなった。あー、ダメか。よし、オッケー、きたー。ありがとう。ここが青くなったら継続確定。よし、確定。ウィース。でもこれどうなんの。まあ避けるだけなんだよな、もったいねえな。あれがね、パンチだった場合はね、時よけ来る、いや無双転生チャンスとか書き換えの可能性があるからな。いやマジで無双転入れよう。ちょ、まず V ストック引かないとね。ラオウか、大丈夫、終わらない。俺はさっきから豪車は逃れてきてから。けーん、な、ダメ。歌があるか。あー、ラオ、大丈夫大丈夫、終わらないから。はい、ケリー楽勝。はい、彼避けまーす。なんなら下手な無双転生より続いてるし。歌流れろ。あー、流れねえ。まあ継続しちゃうんだけど。強いぞ、ケンシロウ。おーし、ピエロー。え、これマジで行くの。今日日中仕事しないから 68% なんだけどな。 OK、 いいよ。もうこっからは歌変わることはないからね。で、握るのは点ではなくハンドルだ。さあ、大丈夫でしょう。チャンスアップなし。ほいほい、よっけます。ザキュー断線な、食べ。さあ、16連。あ、ちょっと待って、このまま行くな。このまま 天井じゃないわ、行くな。さあ、無双点欲しい、マジで。ただ、レイクがね、マジで仕事しない、今日。さあ、やっぱね、あるね。79パー以上あるね。いや、無双点なしでも、焦点するってところを見せよう。やっと半分だね。すぐ戻ってくる、北斗。いいね、やっぱ純度 4.1 は、伊達じゃない。OK。チャンスアップあるか。さあ、ラオウの攻撃。チャンスアップはあるのかないのか、ありました。ニノニー。おなに。いや、チャンスアップあったから大丈夫でしょ。な、動いてるべ、すごくね。 84% やん、やっぱり。ごめん、 84% 以上だった。そう、豪勝派じゃないけど雲流れで倒れた場合は 84% です。17歳、いいよ。喋った、おしゃべりだお。いらぬ、握るのは点ではなく視聴性だ。パンチ、押しで、時、あー、おしゃべりラオウだから大丈夫。おー、少々、きょ、いや、継続は確定じゃない、チャンスアップ。ただ、喋った時点で最低でも、あそこの、そのゲーム、そこでの信頼度は 94%。 これで半分まくったな、半分まくった。あと2連で昇天します。ここで無双天いったら完璧、本当に。18セット目。さあ、ここ継続すればいよいよ頂点のチャンスでございます。さあ、チャンスアップはなし。はい、楽勝。彼、肉弾戦。そう、避けないんだよね、ここ行くと。なんか知んねえけど。さあ、みんな
昇天するぞ、昇天準備、うん、いいか、衝撃に備えろ。さあここが一応鬼門とは言われている、うん、継続率は一定なんだけど、オカルトでここがやっぱり通しにくいと鬼門と言われるんだよね。まあ俺はだドキドキしたね、みんな。俺はドキドキしない。行きましょう、このアホ面行きます。あ、青空つっちゃった。痛む。さあここを継続すれば、昇天です。ケンシロウの、はい、来ました、継続、昇天確定です。ここで百裂拳打って無双転生チャンスに入ってっていうのを期待したいんだけど、ちょっと待って、これ百裂拳打つ可能性ある、マジであるよ。あ、蹴りかよ、ダメか。さあ昇天確定、ここで無双転入れば最高なんだよね。で、ゆめさんありがとう、ありがとう。します、ここで日へ引けばいいんだよ、ここで日へ引けばいい。しかもね、1ゲーム連もね、しやすいはずだから。ケンシロウ、そう、兄さん、まあでもね、よくやったよ。ジャックンさん、スーパーチャットありがとう。やっちゃん、コンコン、今日も満枚目指して頑張ってください、ありがとう。スーパーチャット、センキュー。ジャックンさん、ありがとう。ダメか、まあしょうがねえな。いやー、まあやったね、まだあるよ、ちょっと待ってね。まあしょうがねえな、まあでも頑張ったわ。いやー惜しかったな、もうちょっと続ける予定だったのにな。いやでも20連なかなかだぜ、天井からの。一応2000枚ね、約だからあと3分の1出したらいいんだよ。いやすごかったね、まあ20連で終わったのはちょっと残念だけど、いやこれでもまだマイナスなんだよね。そう、こっからの挙動やね、ちょっと申し訳ない、一発で終わってしまったのは申し訳ない。なんかね、すぐ終わるんだよね俺、昇天するとすぐ昇天しちゃう。これはダメか、ケリー。なるほどね、まあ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 、とりあえず3連ね、 OK。 あおう、目押し、目押しってどうやるんですか、すごく難しい質問しますね。うーそー、いやだ、世の中なかなかうまくいかないんだよ。なんなんこれマジで。いや楽しい剣散歩が見れるだけいいか、まだまだです。レレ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 、オッケー。はい、なんだよこのゲーム、クソ大じゃねえかよ本当よ。また単発からのこんな余ってバカじゃねえの本当。どうしたらいいの俺、今日日へ引けないから初当たりが大事なのに。いやー2連が超えられないなんて。いやー沼にはまってる、1戦目は超えるんだよ、2連目が超えない、きついなー。いやこの展開きつい。いやー頼むぞ、あ俺ヒデブ通常以上頼むぜー。最終超越200連の男、ワンチャンあるぞ。そうそう、マジか、外したな。まあでも当たんなそうだったからね。今当たってるやん。さあ頼むぞ、やるか。フライングもありがとう、ちょっと待ってね。はい、いや、ニチェ 68% で新庄、よし頼む、レイク外れか。
おっしー、うまくね。しかもまた日引いたと、ここでうまっ、京都以上確定、しかも時出てくる可能性あり、頼むよ時ね、時絶対時出てこいよ、シャオはいらん、いきます、おめえかよシャオ片ぼん、あーラオ先生来い、なんでシャオ先生なの、頼むよ、突き指案件来た、複数来い、当たれ、おっしゃ、下パネショート、あざす、いやこっからだから、でもまだ無双点以上確定なだけです、デカプシコイ、さあいきますよ、ワンチャンピキンあるからね、いきます、さあおおやばい、75番で確定です、取れよ、いやうまい、いきます、いきます、あ取った、あざす、あざす、いやー最後の最後来た、やべえ1ゲームだぞ、さあ行きましょう、あっさりだね、でここでバーでもいいかなんか取ればいい、めちゃくちゃうめえな、最後いきますよ、ベルでもいい、レークでもいい、押し順でもいい、ストックして、ここストックすれば複数ストックだから、いやまくれるぞマジで、ここストック取れればでかい、いや取れねえか、取れ、これストック取れ、あ取った、おとなしい、ストック確定ね、よしよかった、マジよかった、ありがとう、じゃあいきますか、ちょっと待ってね、これも取ってるかもしれないからね、さあ行きましょう、ありがとう、いやまたここで来るとは思わなかった、最低100連目指します、ここから反撃の時間です、まくる条件は整ったぞ、強水化だよね、強水化だと何個ストックだろう、一応3個までか、1から3まで均等振り上げね、 OK、 さあ50連の壁をぶち破る時が来ました、 OK、 いいよ、無双点ボーナスでもいいよ、ここ名越さんになるかな、当たりそう、当たったな、やっぱりやっぱ複数ストックだと思うんだよな、攻撃当たったらか、無双点してボーナス、無双点ボーナスの可能性ある、あるある、あざすだよね、うん、ありがとう星野さん、ありがとう、オラオラ、さあ頼むぞ、ありがとう、ここでバリーンってなった時点で多分ストック確定、ベル気温にならないから、無双点ボーナス、ここでストックが欲しい、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、いや感謝です、マジありがとう、違うか、ジャギーか、 75% で、これは外れ 50% OK で、一応無双転生ボーナスのチャンスです、だだ、はいパンチ、見える見える、彼避けます、はい、スーパーチャット感謝です、ありがとう、時間的に80年いける、100年いくよ、いくぞ、さあここで確定薬引いたら、V ストックプラス、無双転生ボーナスが出てくる可能性あります、でしかも確定薬バトルパート中の確定薬はね継続異常らしい、 OK、 はい、あ見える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 、彼避けます、あ大丈夫、終わんないから、 94% 終わらんから安心して、さあ行きます、9連行こう、大丈夫、安心してくれ、じゃねーねーねー、うわやばい、やばくない、北斗豪勝、あ彼避けます、ないったべ、全然やばくねえんだって、いや俺ね最近ね無双点が続かなくなっちゃったから、なんか続かねえんだよな、あーちょっとグラフが戻ってきた、終わらねえな、強気でいかないと、無双転生はマジで終わらないっていう気持ちで無双転生を消化しないとマジで終わるから、ちょっと待ってね、スタッフさんありがとうね、北斗ね、やっぱなんだかんだ結構打感はいいんでね、北斗、まあ秋田とか言われることも結構あるんですけど、 OK、 14連目、よしじゃね、当たり前だね、 94% ですから、あのね無双転生だけはガチで連チャンする、
ダメな時はもちろんあるけど、赤七の 66% 疑惑あるじゃん。まあ俺もまだ疑惑で思ってんだけど、いや、あるある、無双転生だけはね、ちゃんと連チャンする。 6% なんて引かんよ。そのまあ 6% って何の数字か教えようか。番長3の設定5以外、5以外の絶頂対決の確率が 6% です。番長3の設定5だけ 25% だから、100連する人は絶頂対決 100回連続入んなかったようなもんだよ。そう考えると16分の1って入んねんな。まあね、 89% のストックだと思うけどね、俺も。でもね、内部 89% とか84% だけど、ガチの 84% 89% ある気がする。負けねえから、こっからプラスに持ってくんだから。いや、全然レイが引けなくなってきた、スイカだけ、OK、豪勝派でも大丈夫。はい、余裕です。彼避けます。大丈夫大丈夫、怖くないから。いや、終わんねえよ。豪勝派食らおうが何しようか、 94% なんだから。さあ17年行きましょう。OK、 さあ余裕だった、余裕だったわ。さあ、いや全然余裕だからね。いや全然ビビってないよ、全然ビビってないよ。何言ってんの。いやいや、ドキドキしないよ、終わんねえって。 94% なんだから、みんな落ち着けて。数字はね、数字は裏切らねえ。安尾さん、無双の心であれです、ありがとう。無双の心ってどういう、無心ってことですか。まあでもドキドキしないように今言います。無双の心ね、ちょっとそれを心がけてみましょう。きたー、いいね、ありがとう。当たんないね、ありがとう。ゆうきさん、スーパーチャットセンキュー、ありがとう。さあ、ここ継続すれば昇天確定になります。ここはね、大事なんだけど、ここもいつもの流れでいく。ドキドキはしない、ここでドキドキしたら終わる。死の19バトル目やね。もうケンシロウの足が見えた時点で確定です。さあ、ここドキドキはしてはいけない。ドキドキはしたら終わる。足が見えたらラオウだった。さあ、パンチとキックは大丈夫、豪勝派なら仕方ねえ。押し蹴り楽勝。はい、避けた。はい、本日2度目の昇天確定です。さあ、ここからすぐ終わらせないように。天に帰る時が来たのだ。 OK OK OK。 S 丸さん、ありがとう。余裕ですね。いや、とりあえずはね、安心、とりあえず安心。さあ、ここから何連するかだね。まあ20連、まず最低でも30連、いや最低でも100連です。いきましょう。こっから豪勝派が来ようが何が来ようが怖くないです。ございます。センキュー。 OK、 継続確定。こっからはラオウ応援しよう。ラオウが出れば、倒れなければ継続確定です。さあ、 OK、 さあ頑張ろう。まあまさかのこの投資でだからね。今いくら、7万1000でしょ。もうちょいでまくれるぞ。ありがとうございます。あ、こっか、ウイグルか、ジャギだ、勝った。で、これは V ストックで継続確定なので、無双転生ボーナスがついてくる可能性あります。だから無双転生ボーナスチャンス。あー、サウザーか。 50%10%、 当たった。これ無双転ボーナスの可能性ある。ストック2個だから26ボーナスまで確定で、しかも無双転ボーナスがついてくる可能性あります。さあ、で攻撃だよね。でこれが当たればマジでチャンス。あー、ガードされた。ワンチャンプッシュなしか。ただもう一個 V ストックは取ってるの で今の内部的にシャオだったのかな。大激闘行こう、超大激闘まで行こう。超大激闘なんてねえけど、今日は昇天見れないな、ごめんな。昇天見せることができない、なぜかって閉店まで続いてしまうからね。作ろう、46。はい、皆さんまくりました。こっからです。おーし、で一応まんまが狙える、さあまくった。ギリギリまんま行くな、終わらなければ。皆さん、次から大激闘見れます。いや、V ストほしい、マジで。これが低設定でも高設定でも無双点入っちまえば変わんねえのよ。まあ宿命バトルで継続率は若干変わるけど、これ入っちゃえば低設定だろうが高設定だろうがもうマジで変わらんから。さあ、はい、皆さん大激闘でございます。やっと30でいった、よかった。行きましょう、このまま。ありがとうございます。大激闘ありがとう。チャンミオン、うますぎ、すごい。この出目で これ気持ちいいよな、チャンミオンみたいな。さあ、35年、あと15年ですね。北斗で巻くのマジで気持ちいいね。いや、なんかもうイケイケだもん。やっぱね、無双点は終わらん、マジで入ると。いや、もちろん早く終わるときはあるけど、まあ、ストックもあるだろうけど、どういうストックシステムかも分かんないけど、無双点中の 94% はガチ。
これだけは本当に得意。いやこのまくりがやっぱねスロットの醍醐味よな。当たった V ストックよ。 10% 取ってた。うまっ。僕肩き取ります。 OK。 まだ怖かったな今の。感謝です、ありがとう。いやなんか久々じゃないけどやっとこさこの流れ引けたなってちょっと自分で思ってます。目指せ50連いきましょう。さあ50連オーバー目指そう。もうここまで来ればあれだから、そろそろ疲れてきたよラオ。いや終わらせないよ、いつも調子いいんだから。オッケー、これで僕の自己最高記録45連超えた。四股連超えた、よかった、やっと超えた。いや嬉しい、マジで嬉しいわ。これお盆休み最終らしいんでね、ラオウをお盆中に天に返すことができました。ありがとう。 OK。 これねもしかしたら無装填ボーナス出てきます。あ出てこねえよ。あじゃあ次かな。だーなーなー、これどこまで行くの、マジ閉店まで行くかな。ここで2000枚、ここで2000枚超えます。3枚数ね、インマイ数プラス2000枚超えます。で、多分ここで有利感切るんじゃないかな、おそらくね。だから無装填性ボーナスが出てくるはず。ここかこの次はね、終わった場合は1ゲーム連する。ちょっとマジで分かんないんだよな。2000枚前後でするんだよ、2000枚超えか。これか次で継続すれば無装填性ボーナス出てくる。 OK 大激闘。これで無装填性ボーナス多分ね。でケンシロウの攻撃、あラオウか。あじゃあちげえな、まだか、次か。もう2000あと100ちょいだから、ここで無装填ボーナスが来るはず。それか1ゲーム連どっちかじゃないとインマイスプラス2000円は超えちゃうから。うわーこっちかー、これ1ゲーム連するわ。こっち選ばれたの、いや継続するかもな、無装填性かもしれない1ゲーム連。それか多分ね1ゲーム連するはず。まあちょっと分かんねえ、正直俺もねこの展開分かんねえな。まあ5500枚だからもう2000ちょい出てんだよ。これ頼むよ、これなるのかな、ここならんか。悔いなし、いやまだ分かんないよこれ。多分1ゲーム連する、1ゲーム連か継続する。49で、多分ね。で、いきます。あ、しないんだ。あ、しなかった。え、マジで。あ、ごめん、これ知らんかった。まあ、5397枚ですね。ちょっとデータをお見せしましょう。いや、ようまくったよな。こんな感じです。で、5000、すごい。グラフ見る、上のグラフもねもっと分かりやすいから。いやー49セット、これ自己最高です。で上のグラフもっとすごいんだけど、まあ超頑張ってきたなーっていうグラフです。あここまでもうしんどくてさ、もう2000枚、2500枚ぐらいしかないから、もうずっと上がんねえだろうな、上がったーみたいな。いやよう頑張ったなー。じゃあ皆さん、ここで今日は終わりにします。じゃあ皆さん、お疲れ様です。じゃあまたね。おやすみ。バイバイ。